幸せとは何か、究極の答えとは。精神科医カバサーショーンのカバチャンネル、今日はタイのバンコクからお届けしています。ポコポン第三形態さん、40歳女性。幸せって何ですか？興奮や達成感や充実感や満足感と幸せは違うもののような気がします。幸せって要するに安心感のことなのでしょうか？人それぞれ幸せの定義は違うと思いますが、先生の思う幸せとはどんなものですか、という質問ですけども、カバサーが考える幸せについてはですね、3つの幸福っていう本でね、結構詳しく解説させていただいてますけども、私たちが幸福である幸せであるというふうに感じた時、脳の中ではどんな脳内物質が出てますかといった時に、セロトニン、オキシトシン、ドーパミンといった脳内物質が出てるんですね。セロトニンっていうのは爽やかな気持ち、健康の幸福、オキシトシンっていうのは友達とおしゃべりして楽しい、家族と一緒にいて幸せというつながり、愛の脳内物質、ドーパミンというのは達成であるとかお金であるとかやったーっていう時に出る脳内物質、こういったものが脳の中で出てる時に私たちは幸せや幸福を感じるんですね。ここからが重要ですね。ここからが私の3つの幸福という本にも書いてなかった話になってくるのですけども、幸せって人によって違うんですよ。だから人によっては例えばお金とかいらないからのんびりする時間が幸せですという人もいると思うし、やっぱりお金とか達成とか興奮高揚、そういったものが自分にとっての幸せですっていうことを言う人もいると思います。やっぱり健康が一番ですっていう人がいると思います。さっき言った幸せの要素っていうのはセロトニン、オキシトシン、ドーパミンというこの3つの要素なんだけど、これっていうのはある種光の三原則のようなもので、その組み合わせによっていろんな感情というものが起こってくるわけです。人によってその幸せの価値観っていうのはとても違っていて、やっぱりオキシトシン的な幸せを求める人もいるし、ドーパミン的な幸せを求める人もいるし、セロトニン的な幸せを求める人もいるので、最も良い幸せのバランスっていうのは人によって違うんじゃないかなというふうに私は結構思ったりしています。人によってはオキシトシンの幸せをすごく重視する人もいるし、ドーパミンの幸せを重視する人もいるし、セロトニン的な幸せを重視する人もいると思うんで、そののんびりするのは大好きですという人に仕事頑張れっていうのは間違ったね、アドバイスだと思うんですけども、自分にとっての幸せは何かっていうことをよく理解したり感じ取ったり考えたりするってことが結構重要なんじゃないかなと思います。私たちは自分の価値観というよりは、他の人がどうしてるかとか、隣の人が何してるとか、他の人は結婚したから自分も結婚したいとか、隣の人は車買ったから自分も車買いたいとか、自分の価値観ではなく他人の価値観で幸せを考えたりする、他人の顔色を見て生きていても、それ自分の幸福の価値観と他の人の価値観って当然違いますので、他人の同じような振る舞っても自分が幸せになれるかどうかっていうのは全くわからないんです。だから先ほどのポコポン第三形態さんも、興奮や達成感、充実感や満足感は幸せとは違うような気がしますっていう人もいると思うんです。でも一方でやっぱり達成とかそういう高揚を伴ったような成功、あるいはお金というものに価値を感じる人もいると思うんですね。あなたにとって何が幸せなのか、オキシトシン、ドーパミン、セロトニンのどういうバランスが幸福なのかっていうことを自分と向き合いながら考えていくってことがとても大切だと思います。答えっていうのはないと思うんですね。人によって違うっていうのが一番正しいのかなと。あと同じ人間でも若い時はそういう達成や成功を求めてたと思うんだけど、成長していくとつながりの重要性に気づくし、60歳70歳になって病気になると、いや、やっぱセロトニンの健康が一番重要だよっていう風になっていくかもしれない。このように年齢とか自分の経験によっても幸せの価値観っていうのは変わってくる可能性があるんですね。だから幸福は何かという本もものすごくたくさん出てるし、私も3つの幸福とか幸福論というのを語ってはいるけども、それっていうのは最終的な結論を言うと人によって違うと思います。全ての人にとってこれが正解ですっていう幸せの定義とか幸せの状態っていうのはないと思うので、あなたにとってどういう状態が幸せかということをよく考えながら、そこを試行錯誤しながら求めていく、ある種極めていく、ある種考えていく、ある種いろいろと動いていくということの中ですかね、幸せって見つからないんじゃないかなと。こうこうこうでこうだからこうやってこういうふうに幸せになりますっていうものでもないような気がしますね。ということで、あなたにとっての幸せの最高のバランスというものは一体どういうものなのでしょうか。自分と向き合いながらですね、ぜひ皆さんの幸せというものをね、考えてほしいなというふうに思います。精神科医カバサーショーンのカバチャンネル、毎日の動画を見逃したくない方はチャンネル登録をお願いします。登録はこちらから。